はい、こんにちは。スカイガレージの O です。前回、ドラ車交換を行った際、ドラ車引き抜いた時に、当然ながらミッションオイルがダダ漏れに漏れてきてしまいました。ということで、このままではミッションオイル足らなくて、CVT 壊してしまう恐れがあるので、CVT オイルの方を補充していきます。はい、それからもう1件あります。CVT オイルの交換が終わった後で灯調整、ドラ車を引き抜いた影響で灯が狂っている可能性があります。ということで灯調整の方を引き続き行っていきたいと思います。さあ、それでは CVT オイルを補充するためのジグを作っていきたいと思います。100均で買ったジョーゴと適当なホース、あとは1リッターオイル缶などに付属している注ぎ口ですね。ホームセンターとかで売っている1リッター缶にご自由にお取りくださいとかいうところに置いてある注ぎ口を使って CVT オイルを入れるためのジグを作っていきます。 CVT オイルの補充量ですが、抜けた分だけ入れるのが定番なので、その方法でやっていきます。今抜けたオイルを計量しているところです。まずこれ1杯で 500cc ですね。1杯入ったんで 500cc です。はい、次にだいたい350から400ぐらいというところですね。入りましたんで、トータル850から900入れればいいということになるので、これから注いでいきたいと思います。はい、注ぎ口の方、この黄色いキャップがしてあるとこですね。ここが CVT のオイル量を測るスティックが入っているところです。ここからオイルを補充していきたいと思います。はい、今入っているオイル量をチェックしておりますが、はい、やはりかなり下の方に液面があるということが分かるので、少なめだということが確認できました。先ほど作ったジグでオイルを入れていきたいと思います。補充していくオイルはモリグリーンという CVT オイルになります。 Amazon で約3000円ぐらいで買いました。モリグリーンというだけあって、やはり液体緑でした。もともと入っているのが赤っぽいので、ちょっと変な色になりそうで嫌だったんですが、もうこれ買ってしまったんで仕方ないということで入れていきます。おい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 、ちょっと入れすぎじゃないですか。2杯目なんだから 350cc で良かったはずなんですが、全部入れてしまいました。それでは量の方をチェックしていきます。今冷感時なんで、一番下の穴にオイルがつけばいいぐらいな感じなはずなんですが、真ん中の穴まできっちりとオイルが浸っていたということで、入れすぎ決定です。これなんとか抜いていかないといけません。何回測り直しても一緒ですよね。量変わるわけないので、ちゃっちゃと抜く準備をしてみたいと思います。はい、オイルの抜き取りに使うのは電動オイルチェンジャーです。多分これであれば抜けると思うので、これを使って試してみたいと思います。スイッチオン。おー、うまいこと抜けてますね。この電動オイルチェンジャー、購入してからすでに15年ぐらい経過していますが、その間ほとんど使っていませんでした。車種によっては上抜きができない車がありますので、私の場合ちょっとその辺が気になっていたので、この電動オイルチェンジャー全然使ってなかったんですよね。しかし改めてこのような形で活用できて本当に良かったです。やはり持つべきものは道具ですね。どこで役に立つかわからないもんです。ある程度抜けたんで、オイル量をチェックしていきます。
はい、まだちょっと真ん中の穴ぐらいまでオイル来ているので、もうちょっと抜いた方が良さそうなんで、もう少し抜いていきます。はい、再びある程度抜きましたので、計量の方をやっていきます。まだ抜き足らないようで、真ん中の穴までオイルが来ています。もうちょっと抜いてみたいと思います。ちょっと画像の方は撮れてなかったんですが、この後 CVT オイルをある程度抜いた後で量をチェックしてみたところ、適正量になったので抜き取り動作を終了し、その後 CVT トランスミッションにオイルをなじませる動作を行いました。操作方法としては、エンジンをかけブレーキを踏み、各ギアに何秒かずつ入れていくような方法を取りました。ちなみに抜いた CVT オイルの中に鉄粉か何かが混ざってたようで、結構ゴミのようなものがこの容器の中に付着してました。はい、それでは今度は灯調整の方をやっていきたいと思います。割と自宅で簡単に正確にやる方法として、今やっている方法があります。タイヤの前側と後ろ側でブロックパターンのある場所を決めとき、そこの間の距離を測ります。前と後ろが同じであれば灯は問題ないということになります。ただいまの測定結果からすると、前側が後ろ側よりも 5mm 幅が広かったので灯アウトということになります。ということで調整をしていきます。まずはタイロッドのロックナットを緩め、タイロッドを回転させられる状態にします。ロックナットが緩んだらタイロッドを適正な量を回転させて調整していきます。今タイロッドの方を回転させ調整しているところです。ちょっとこれでも難しいんですよね。あまりやみくもに適当にやってしまうとすごい狂ってしまって収集つかなくなったりすることもあるので、これ本当に注意しながら調整する必要があります。ハンドルのセンターもずれることがあるので、その辺の考慮もしながら調整していく必要があります。ハンドルのセンターがでもずれた場合というのは、タイロッドでハンドルのセンター出すよりもハンドルを外してハンドルの位置を付け替えた方がいいような気もします。そっちの方が多分楽なんじゃないですかね。はい、灯調整の方ある程度きっちり調整できたので、走ってみてハンドリングに違和感がないかどうかなど点検しているところです。ハンドルを回した時に必要以上に切れ込むとか抵抗感があるようなことがなければおそらく大丈夫かと思います。私が持っている車は全てこの方法で灯調整を行って車検も取ってますが、車検で落ちたことありません。割と正確に合わせられるのかと思います。はい、ということで
CVT オイルの補充作業と灯調整の方が終わりました。 CVT の変速の方も特に問題ありませんし、ハンドリングの方も影響ないので灯調整もうまくいったように思います。今回もご視聴いただきありがとうございました。次回のソニカの動画につきましては、オイル交換の際見つかったヘッドパッキンからのオイルダダ漏れ問題、こちらの方を修理していきたいと思います。ということで次回もご視聴のほどよろしくお願いいたします。今回もご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録、評価、コメントの方をお願いいたします。それでは失礼いたします。